ただいまよりポラリスの定例会を始めさせていただきます。新たな取り組みとしまして、地域の子どもと保護者の集う場の開設ということで、主に保育所幼稚園に行かれてない、お子様と保護者の方々の交流を促進したりですね、それから子育てに関する相談を受けたりというふうなところを考えてございます。改めて申請するということですね。そもそも単独で建て替えか養護連携施設かっていうのがあって、震災前にもう養護連携施設で行きましょうと、そこまでは決まったんですよ。ただ建て替える時期はまだ明確じゃなかったんですけど、震災で早まったってことですね。職員数のお話があったんですが、はい、これを仮に図案化すると組織ってどういうふうになってくるんですか。保育所の所長と園長が、いるわけですね、2人いるような感じになりまして、でそれぞれそこに、ぶら下がるような、でそこに幼稚園の先生と保育士がいらっしゃるわけですよね、はい、でそれぞれがどういうふうなことになっていくんでしょうか。その保育所とか幼稚園と先生っていう垣根はもう取っ払っちゃおうというふうな方法でおりますので、新制度の方でそういうふうな法律上そういうふうな呼び方が決められましたので、そのような感じで保育教諭ということの肩書きを持ちまして、職務に当たっていただくと。実はここのところで一応あちらのパーテーションで区切れるようになっております。手前が保育室、奥が遊戯室という形で整備させていただきました。幼稚園にも通われてない、普通のお宅でお子さんが育っているようなお母さん方、それからお子さんたちの交流の場を、やっていくような部屋でございます。主に給食とかを食べるスペースということで、通常の廊下よりも廊下は廊下を兼ねたスペースでございます。奥に行きますと1歳児、0歳児というふうな部屋にしてございます。施設そのものより、運営の方ですね、それをどうするのかっていうのは、皆さん同じ悩みなんだろうなと。子育てのところについては非常に住民の方のニーズも高いので関心が高いなというのは本当に感じました。東海村においては多分この施設でいろんな新しい取り組みをやっていくので、その他の村内の施設の方に波及させていきたいというふうに思っています。主にはやはりこの、今8人になりましたけれども、やはり地域のですね、やはり若手の首長たちが、やっぱりこの茨城県をですね、引っ張っていかなきゃならないということになろうかと思います。そして今後首長として、これから若いの方々が出てきたときに、やはりその指針となるようなグループとして、進めていくというのが基本としていければと思っています。3歳から5歳までは、午後の保育所の子どもの保水はこちらの方で行うような感じになります。